はい、9月の5日10時38分、奄美大島は神谷かな、っていうところ、市内の方から国道58号線でずっと住用の方へと向かっていきました。そのマングローブパークのちょっと手前、市内から言うとマングローブパークのちょっと手前に神谷っていうバスの乗り場があります。バスの乗り場まで見えてしまうとちょっと通り過ぎてしまうんですけど、ちょっと手前ですね、そこに右に曲がるところがあって、で、短期っていうところまで700メートルらしいので、行ってみたいと思います。先ほど若干、通り雨ですね。もう通り雨言うてももう全然パラパラっと降るぐらいだったので、ちょっと地面が濡れていますが、すごい逆に地面が若干濡れてる方がね、味が出ていいかなと思います。鳥や虫たちがそこら中で鳴いていて、風で草がさわさわと揺れています。ただの鳩ですね。何でしょうか。シークワーサーか。こっちでいいんかな。登っていかずに平らな道を進んでみたいと思います。もちろんナビなんかついてないので、基本行き当たりばったりになります。正解だったらいいですね。舗装されてる道なのでおそらくここでしょう。トラックが、これはシークワーサーかな。実がちっちゃい実がいっぱいになっています。合ってるのかな。700メートル進んでないかな、まだ。
で行くとおそらくはこっち。さあ出てくるのでしょうか。あれ外れでしたね。外れです。はい、U ターンして、ここじゃないよ。どこじゃちょっと戻ります。一番最初の分かれ道かな。一番最初の分かれ道を、まあ滝っていうぐらいですからね、上に登らんとあかんのでしょう。まあ、道自体はここら辺も全部舗装されてますんで、全然苦もなく来れるんですけど、電池が残り 10%、 残り 10% 以内で、さあ滝まで行けるでしょうか。ここかな。さあこちら側、こっちになるのかな。おわ滑る。タイヤが空回りします。700メートルやから、3、400メートルぐらいで行けるかなと思うんですけどね。
る。足元毛が生えてるからかな。びっくりした。とっても滑ります。なんとか丹魚の滝まで行きたいのですが、電池が持つか。ここが果たして丹魚の滝にたどり着く道なのかどうか、それさえもわからぬままやばい。これじゃないでしょう、おそらく。ここ水が流れていますが、多分ここではなさそうです。もう少し登ってみましょう。もう舗装された道路ではありません。砂利道です。最後に何かしら滝が顔を覗かせてくれればそれでいいんですが、さて見つかるのでしょうか。おそらくは700メートル以上は歩いてるでしょう。滝が見当たりません。やばい。もしかしたら、道なりにずっと進んで最後に会社の方にたどり着いたけど、そこじゃなくてちょっと左にそれた道があったんですけど、もしかしたらそこを
向かえば滝まで行けたのかなと思います。ですが入って早々の道を右に上がるのはおそらくは間違いです。うわお、壮大な景色ですが、おそらくは違うでしょう。少し水の流れる音がしてきました。あるのか。さあ、来たらすごいぞ。もしかしたらこの下の何かここら辺かも。ほら、滝が若干だけ見える。これか。あ、これか。やった。これだ。ちょっと草が木がいっぱい生い茂ってあった。これや。これか。ああ、はい。ちょっと見えにくいですが、上に上がったらもうちょっと見えます。やった。まさかのたどり着いた。ああ、やった。はい、これが丹魚の滝。ほら、やった。地面なんかも危ないですよと、なっていますが、あった。なんとかバッテリーが持つ間にたどり着けました。まさかのこの先やった。すげえ。ここに来るまでに、だいぶ地面が滑りやすくはなっています。雨が降ったから以外にも他にも普段から若干湿ってるのかなとは思いますので、皆さんお気をつけください。はい、じゃあ住用町じゃない、神谷のバス停から丹魚の滝まででした。ありがとうございます。時間、10時58分、約20分の、行き帰りとか道間違いとか含めて約20分の行程でした。ありがとうございます。